場に来ています。いろいろ食べ歩きしたいと思うのでたくさん食べてきます。レッツラゴー、 ゴーゴー。いただきます。おいおい、超柔らかい。あっちにあったかいの。かわいいね、サイズ。もうなんか多分これ一口で食べるやつじゃないですね。一口で食べてるの。結構きな粉が甘いからお茶と一緒がちょうどいいかも。おいしい。ほんのり甘い。おいしそう。おいしい。飲める。飲める団子です。珍しいわらび餅が刺さってる。プルンプルンしてるからさ、早く食べないと落ちちゃう。急いで食べます。わめちゃくちゃ美味しい。お団子柔らかい。やわやわだよ。一個一個なってるんじゃなくて分かる、この全部、うん、繋がってる。珍しい。新しい。こっちはね結構弾力があるけど、みたらしの味が大好きすぎる。弾力あるけどね、つるっとしてる。美味しい。見て、ほらスカイツリーが見えます。提灯の中と黒ごまときな粉買いました。まずきな粉から食べます。お腹がね、サクサクなの。音がいい。 ASMR。 すごいね、この不安定な天気。おみくじ引いたらね、半吉、半吉って初めて聞いたよね。人の名前みたい、半吉。全然ね、いいこと書いてなくってね。きっとこれからもっと頑張りなさいって意味だと思う。もうそれ以上頑張ってどうすんだ。辛いパウダーかけてもらいました。いただきます。サクサクで美味しいんだけど、癖があるからスパイスって言えばいいのかな、うんうん、ちょっと甘いようなスパイスの香りがするから好みは分かれそうだけど美味しい。もっともっと癖が強いと思ってたけど、割と食べやすいかも。鼻に残る甘いスパイスが嫌いじゃなかったら食べられる。衣もザクザク。でけ。メンチ食べます。甘い。玉ねぎとお肉の甘み。肉汁はすごい。こういうメンチとかはさ、ソースべちゃべちゃかけるのが好きだったけど、これあんまかかってないのね。でもかかってなくて、むしろそれがいいみたいな。お肉と玉ねぎをしっかり味わえるメンチかけ。ちょっとかじってみて。うわー、ね、おいしい。おいしい、めちゃくちゃおいしい。朝ね、でしょでしょ、甘いでしょ。多分今までで一番混んでたよね。でも分かる、すごい美味しい。アイスメロンパンの抹茶食べます。いただきます。はい、美味しい。
中がふわしっとりだけど周りがねカリッカリッサクサク。抹茶のアイスはあの行って普通の抹茶のアイスなんだけどメロンパンがねとにかく美味しい。サクサクしてるのにパサパサはしてない、うん、アイスがすっごいたっぷり入ってる、うんうん、ビッグマックぐらいでかいね。あ、一かじりじゃ、うん、半分なくなっちゃってるけどすっごいメロンパン大きいです。浅草の食べ歩き、この指定された場所で食べるとこが多くなってたよね。もっとなんか自由に行けるのかなと思ったけど、そのお店にもよるかもしれないけど、この店舗はここで食べてくださいっていうのが多かったので、楽しく食べ歩きするにはね、ルールを守ってね、その場所で美味しく食べてください。このサクサクのメロンパンにやっぱ抹茶のさ、それは普通の抹茶アイスって言ったけどしっかり苦味は感じるわけでもうめちゃくちゃ美味しい。今ゴンチャ来たので飲みます。味が美味しすぎる。すごい超美味しいよね。タピオカもねすっごいつるっとしててもっちもちでねずっと噛んでたくなるような食感です。甘さ普通にしたんだけど甘さはあるんだけど後味はすっきりしてます。やっぱ天下のゴンチャ様ですわ。もう一個タロイモの買いました。いただきます。ココナッツのような、ココナッツじゃないんだけど、ココナッツじゃないんだけど、タロイモの味なんだけど、なんて言えばいいかな。値段も570円とかだったもんね。スタバより安い。量もたっぷり入ってるしね、すっごい美味しい。超特の黒ごまと超特の白ごま食べます。ごま油のいい香りがする。笑っちゃうぐらいごま濃厚だけど甘すぎるわけじゃなくてごま油って合うのかなって思ったんだけど、うん、合うんだわ合うんだわ。すっごい美味しい。全然字が白と黒で白の方が好きかな。しっかりごまなんだけどクリーミーな感じがする。白の方がプロがね信じられないぐらい濃い。でも美味しい。まったり濃厚甘すぎない。今新大久保に来ました。前回ね美味しかったパルパルホットドッグでもちチェダードッグ頼みました。ハニーバターパウダーとケチャップをかけました。ではいただきます。中がね相変わらずふわふわで外がサクサクで、ハニーバターパウダーはハニーバターチップス甘じょっぱい感じのパウダーでとっても美味しい。チェダーがミックスされたものが入ってると思ってたんですけど、お餅が最初に入ってて下にチェダーチーズが入ったホットドッグです。チェダーチーズ濃厚で美味しい。揚げ物だから重いかなと思ったけどなんだかさらっと食べれちゃう感じ。すっごく美味しい。脂っこくないし、うん。食べたくて新大久保にあるポミビというお店に来ました。そして私が頼んだのがじゃーん、すごいねチーズケーキも乗って
ブルーベリーも乗って、ここに、なんだろう、プリンかな、ミルクプリンみたいなものが乗った生ブルーベリーホミミ。お値段が1200円です。これを食べたいと思います。実はホミミってさ、初めて食べるんだよね。違う。もうね、わかるかな、すぐね、崩れていってしまう。そうなのよ。何これ何これ。ではでは、素敵な食感すごい、もう口の中でね、すすって溶けていって、とっても滑らか。ブルーベリーの味が濃いです。うわ、おいしい。綿みたいな感じだ。すごい、綿飴を氷にしたみたいな感じだね。もう一個のね、ブルーベリーがね、大きいです。おいしい。でしょ、味しいわけね。おいしい。混んでる時は30分ぐらい行列ができて並ぶみたいで、並ぶ理由がわかる。すごくおいしい。すごい、日光で食べたかき氷とはまた別のね、溶け方ですね。これなんだろう、ミルクプリンかな。じゃ、チーズじゃないの。もう一回あ、すっごい濃厚なミルクっぽいプリン。ミルクプリンでございます。ミルクプリン、ありがとうございます。合ってた。すごいね、店員さんもね、親切で優しい店員さんばっかり。美味しい。しっかりブルーベリーの味なんだけど、強すぎて飽きるとかじゃなくて、ずーっとサクサク食べられるような甘酸っぱさだから、とってもね、美味しい。一人でもね、ペヨリしちゃうと思う。超美味しい。美味しい。今回ね、私たちはこれを食べたんですけど、他にもいろんな種類のホミビンがあります。カフェメニューも充実してます。あとね、ホミビンにはね、タピオカもたくさんあります。ぜひ皆さんも行ってみてください。いただきます。わー、美味しい。結構辛い。かね、しっかりね、チーズとね、タッカルビが入ってます。もっとね、イメージではビヨーンってなるはずだったんだけど、具の方が多い感じかな。タピオカ飲みます。チーズフォーム乗ってて、抹茶とミルクティーが一緒のやつ買いました。まろやかでね、とってもクリーミー。タピオカね、もっちり柔らかくって美味しいです。抹茶の部分も甘すぎなくてね、美味しい。すごい柔らかいのと芯が残ってる。若干混じってるけど、そんなのはどうでもいいんだ。美味しければ。うまい、うまい。よくさ、タピオカ屋さんは甘さのレベルが選べるけど、今行ったお店はそれはなくって、だけどこの通常がね、そんなに甘ったるしくないから飲みやすいです。タピオカね、黒糖の味がしっかりします。でね、同じお店でね、チーズボール、初めてのあの夢にまで見たチーズボール美味しすぎる。タピオカが練り込まれてるのかってくらい生地がもちもちです。チーズ自体はほんのり塩気があって、そんなに味は強くないんだけど、上のハニーバターパウダーが甘じょっぱいパウダー、絶妙にマッチして美味しすぎる。正直ね、チーズドッグよりもね、このチーズボールの方が感動してる。美味しい。表面サクッとしてて、生地がもちもちで、チーズとろとろって、このパウダーが美味しすぎる。
初に妻チョコリの洋服選ぶんですけど、私はお姉さんに全部お任せで選んでもらおうと思います。よろしくお願いします。オプション300円で髪型とか全部やってもらえるので、今回はそのセットにしました。選んでもらってこの衣装に決まりました。襟のとことかね、袖のところが凝ってて素敵です。はい、来ました。まだねヘアセットはしてもらってないんですけど、こんな感じで。かわいい。もうね、パニエとかが入っててね、本当にふわってなる感じ。この淡い色もね、すごい素敵。ヘアセットしてもらいます。はい、今ヘアセットやってもらいました。見てください、こんな素敵にしてもらいました。今回全部お任せで選んでもらったんですけど、本当にセンスの塊のお姉さんがいろいろやってくれるので、ぜひ皆様もお任せおすすめします。多分青みピンクとかの方が似合う感じだと思う。頬骨が目立って出て見えちゃうんですね。ここもすっごいコンプレックスで、真横にこうスッと入れるのが本当に合ってる位置で、上げちゃいけないんですよね。そうそう、なるほど。そうするとここにボリューム感も出るし、ここに目線がいくから、ここが目立ちにくくなるんです。本当に綺麗で均一に肌作りをしたかったら、ブラシしかそれはできなくて、人生変わりますよ。感じ。オプション込みで2700円、信じられない安さで、お姉さんも喋りやすくっていろいろ教えてくれるし、すごい充実した時間を過ごせました。さっき食べたねチーズドッグからそんなに離れてない、歩いて1分もかからないぐらいで着くので、皆様も新大久保に来た時は、あ、予約が必要なんですけど、ちまちょごりさんにも寄ってこの体験してみてください。昨日今日って浅草新大久保の食べ歩きしたんですけど、今回もとっても美味しく楽しく食べれました。皆様もぜひ遊びに行った時は食べ歩き楽しんでみてください。今日も最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ高評価、チャンネル登録、コメントぜひよろしくお願いします。さよ。ソウル市場で買ったキンパ、すっごい美味しいというか、すごくね、もう身に染みる。何もつけなくてもね、味がついててね、美味しい。あとごま油の風味がいいね。マシしたよ、超美味しい。